やる気、元気、たまき、霊感タロットのたまきのズバッと時事ネタトークでーす。こんにちは。ピコ太郎さんがね、手洗いの、PPAP の手洗いバージョンの歌を YouTube にアップして、あれいいですね。子供たちにも伝わりやすいし、英語だし、素晴らしいですね。そんな世界平和のために貢献できる人間になりたいな。ピコ太郎さんすごいな。はい、玉木です。今日のお題は、じゃん。終電繰り上げは本当に効果があるのかどうか。ということで、これを撮影している今は4月6日の夜中なんです。明日4月7日に緊急事態宣言が発動される予定なんですけれど、この動画アップされる頃には、もうなんかこういうことも決まって、ね、今何時とか占おうとしてるけど、もうすでに決まってるかもしれないけど、一応、撮っておきます。うん。で、アップもします。はい。じゃあまず、何時にしようとしてるのかっていうのをちょっと見てみますね。ズバッと出ました。今、20、21、22、23、0時で見てみたんですよ。で、0時ってもうほとんど今の終電とあんまり変わんないじゃないですか。だからいらないかなって思ったけど、見てみたら、0時が一番あるかな。20時はない。21時もない。22時もなさそう。23時もなさそう。結局0時なんかい。それは終電の繰り上げっていうのか。まあ一応、0時台って出ました。遅くない？全然繰り上がってないけど。ごめんね、外れたら。なんか、全く自信がないや、これは。はい。そして、終電繰り上げに対しても、こう、ツイッター見ててもね、もうみんな早く帰って、夜の街に繰り出さなくていいんじゃない？健康にもいいんじゃない？みたいな意見もあれば、いや、日本のブラック企業のことを分かってないでしょうっていう人もいて、電車、終電を繰り上げるってことはみんな早く帰るから、いつもより、電車が混む。ので、3つの密ができるんじゃないかっていうのと、帰れない人が増えるんじゃない。残業してて終電に乗れないみたいな人が増えて、会社に寝泊まりするとか、飲み屋で居酒屋とかで一晩過ごしちゃうみたいな人が出てきて、逆効果なんじゃないの？日本では、東京ではっていう人もいて、どうなんでしょうねっていうのを見てみますね。効果があるならいいカード。効果がないなら悪いカード。で、カードの意味も見ますね。いきまーす。せーの。ズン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 。あ、そうそう、これ。1枚引くときに、私の向きと逆じゃないって指摘があったんですけれど、こう自分のときに、あ、今、ちょっと違うのを出すね。こうやって向けるのと、こうやって向けたら、こう、フードが自分の方今向いてるでしょ？こういう風に向いてるでしょ？これを、こうやって見せるのも同じでしょ？ということで、向きは合ってます。はい。で、何が出るかというと、じゃん。タワーの逆。必要とされる破壊。崩壊。必要とされる崩壊ってなんだよ。まず崩壊っていうことは逆効果っぽいよね。必要とされるの意味がわかんないわ。なんで必要とされるの？こういうことかな。一旦やってみて逆効果になるようなことがわーってこう表面に出て、うん。まさにこれ、電車がめっちゃ混むとか、帰れない人が続出するとか、で、事態が悪化しそう、崩壊しそうってなって、やめる
やめるか、もしくはさらにこう厳しくなるとかね、もう会社の活動自体を、企業の活動をやめましょうって言って、そこまでできるかわかんないけど、何か次のステップに行くための必要な崩壊になるかもしれない。読むのが難しかった。はい。ということで、逆効果だけど、新たな次のステップに進むための何か材料になるでしょう。っていうのが電車終電の繰り上げだと思います。はい。では、皆様引き続きお体、心の健康に気をつけて頑張りましょう。はい。では、バイバーイ。